訓練を失いました。これが本当の戦士だ。長いやつを敵にしちまった。こういう時は臆病でちょうどいいのよ。なんて無事な。俺ってやつは敵と分かり合うの。お前を3番機のテンションアップ。チャンスです。ここに隠れたって無駄だぜ。なんてやつだ。敵に情けをかけるわけにはいかない。2番機が破壊されました。作戦終了終了。我が軍の敗北です。